皆さんこんにちは。女子ゴルフのティーチングプロとして活躍している野田すみれさん。最近ではグラビア活動も始めており、ゴルフとグラビアの二刀流選手としても注目されています。そんな野田すみれさんですが、なぜ突然グラビア活動を始めようと思ったのでしょうか。そこで今回は野田すみれさんの生い立ちやゴルフでの経歴、さらにはグラビア活動の様子についても詳しく見ていきたいと思います。ぜひ最後までお付き合いください。まずプロフィールから見ていきましょう。お名前は野田すみれさん。1999年2月8日生まれの24歳で、東京都下北沢の出身です。家族構成はご両親と2人の兄の5人兄弟で、お兄様の野田隼人さんは東京都代表として国体への出場経験もあるとか。さらに法政大学でゴルフ部のキャプテンを務めると、2014年からはプロゴルフプレーヤーとして活躍されています。野田すみれさんのご両親は大学時代に共にゴルフ部に所属していたそうで、その影響から野田すみれさんも3歳からゴルフを始めています。3歳からゴルフなんてかなり早いですよね。お兄様もゴルフを行っていたため、家族でゴルフ場に足を運んでいたのかもしれません。そんな野田すみれさんですが、ご家族の影響もありゴルフのセンスは幼い頃から抜群だったとか。2010年、2012年には3年連続で世界ジュニア選手権の日本代表に選出されており、女子ゴルフ界では注目の選手だったそうです。さらに他にも全国小学校選手権大会では3連覇も達成しており、ご両親の血筋を継ぐエリートだったことがうかがえます。ちなみに野田すみれさんのご両親は大学卒業後プロ選手になることはなく、現在も趣味としてたしなむ程度のようです。ご両親ともに職業は明かされていませんが、子供たちにそれぞれゴルフを習わせられる財力があるということは、かなり高収入の仕事なのではないでしょうか。野田すみれさんの東京都下北沢が地元ということなので、都内の大手商社や経営者という可能性も十分考えられますよね。このようにゴルフ一家で育ってきた野田すみれさんですが、実は中学校3年生の頃からボクシングも行っているとか。東京オリンピックでの日本選手の活躍を見て、将来的にはボクシングのプロテストを受験したいとすら思っているそうです。現時点でボクシングにどれほどの練習量を確保できているのかは分かりませんが、いつかプロテストに合格した時にはゴルフと芸能活動とボクシングの三刀流になりますよね。ただ今の最優先の目標はゴルフでのプロテスト合格と明かしています。現在もティーチングプロの資格は持っていますが、ツアープロの資格はまだつかめていません。ツアープロとしてのプロテストに合格してメジャー大会などで成績を残すことが目標のようですね。このように野田すみれさんは幼い頃からゴルフと向き合ってきましたが、黄金世代と呼ばれる同世代の選手たちを見ると悔しい部分もあるとか。渋野日向子さんや原恵梨香さんはまさに日本の女子ゴルフを代表する黄金選手たちですが、野田すみれさんは小さい頃から一緒に切磋琢磨してきた仲間だそうです。ゴルフ場で見ない日はないというほど、お互い毎日のように通って練習していたため、とても刺激を受けていると明かしています。ただ同世代の選手の活躍を見るほど悔しい気持ちも込み上げてくるため、ゴルフをやってきた意味がわからなくなった時もあったそうです。そしてゴルフ自体が嫌に感じてしまうこともあるほどに追い込まれていたようです。そんな時、芸能活動を始めたことが逆にゴルフの大切さを気づかせてくれたとか。親にやらされているという感覚がここに3年で強くなってきていた中、ゴルフとは全く違う芸能活動を始めて考えが変わったそうです。そして自分が生きていく上でゴルフはとても大事だと思うことができ、ゴルフしかないと思っていた世界が広がったと明かしています。確かにゴルフしか目の前に見えてなかったら、そのゴルフがうまくいかなかった時に苦しくなってしまいますよね。しかしゴルフ以外の自分の強みも見つけることができれば、自分のメンタルをうまく操りながら前向きに考えられるようになると思います。ただ最初にデジタル写真集と DVD を
発売しようと思ったきっかけは軽い気持ちだったとか。二十歳の記念に若い時の自分を残しておこうかなと思ったそうです。しかし話が進むにつれて気持ちに変化が現れ、しっかりとやってみたいという気持ちになっていったと明かしています。記念として軽い気持ちで考えていたものがどんどん本気で取り組みたいものになっていったのですね。そして撮影前にはきちんと勉強して撮影当日に挑んだそうです。あらかじめ勉強していたことがとても生きたそうで、出来も最初にしてはよくできたと納得したのだとか。何よりも撮影自体をとても楽しんで終えられたのが野田すみれさんにとってプラスだったようです。写真集が発売されてからは周りの友達からもかなり評判が良かったと明かしています。綺麗なスタイルも褒められ、すみれみたいな子になりたいとすら言われたとか。これは女性にとってとても嬉しい褒め言葉ですよね。おそらくグラビア撮影ということもあり、撮影前にはスタイルの仕上げや肌への手入れなどかなり気を使ったと思います。そのため発売後これだけ評価されればとてもやりがいを感じ、達成感があるのではないでしょうか。好調不調関係なく自分の専門種目をひたすら追求していく選手もいるとは思いますが、野田すみれさんの場合は違うようです。ゴルフももちろんですが、それ以外の自分自身のやりがいや生き方を見つけることでよりゴルフに集中できるようになったようですね。きっとゴルフとその他の時のメリハリが野田すみれさんにとっては大切な切り替えなのだと思います。そして野田すみれさんは今回の写真集や DVD だけでなく今後も芸能活動を続けていきたいと明かしています。持ち前のスタイルを生かしてファッション誌のモデルも経験してみたいとか、さらには自分自身も好きなバラエティ番組に出演したいという目標もあるようです。ジャンクスポーツやしゃべくり7への出演希望も明かしており、積極的に動いていくのではないでしょうか。ゴルフでの活躍はもちろん、タレントとしての活動も楽しみにしたいですよね。ここからはそんな野田すみれさんのプライベートについて見ていきましょう。結果からお伝えすると、2023年時点で野田すみれさんから結婚や妊娠についての報告はありません。さらに野田すみれさんは過去に熱愛を噂されたこともないようです。今まではゴルフ一筋で来ていたため恋愛をしている余裕はなかったのかもしれませんね。これだけの容姿を持っているため彼氏がいたこともあるとは思いますが、あくまでもゴルフの邪魔にならないようなお付き合いだったのではないでしょうか。野田すみれさんの好きなタイプや理想の男性像は明かされていませんが、家庭環境から考えると年上好きの可能性が高いかもしれません。というのも最初にお伝えしたように、野田すみれさんには2人のお兄様がいます。末っ子ということで年上に甘えたりリードしてほしいタイプなのではないでしょうか。もちろんこれはただの憶測に過ぎませんが、いつか野田すみれさんからプライベートでの報告が聞けたら嬉しいですよね。今後もそんな野田すみれさんの活躍に注目していきたいと思います。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録・高評価もぜひお願いいたします。それではまた。